こんにちは、アルです。スプラトゥーン噂調査団の団長アルでございます。今回はですね、この依頼をやっていこうと思います。はい、こちらです。じゃじゃん。関谷亮太くん。小ネタです。ヒーローモードの煽りとホタルが喋ってるところの横に、白い謎の生き物が虫かごの中に入っています。調査してください。レベルアップしたいです。というわけなんですが、謎の生き物がいるっていうことなんですね。なんだろう。ちょっとやってみましょうか。とりあえず、まあ、タコツボキャニオンですよね。よし、そちらに行ってみましょう。はい、やってまいりました。ホタル姉さんとアオリ姉さんが喋ってるところの横に、謎の白い生物、お前か。お前、なんだ？なんだこいつ。虫かご？鳥かごかな。飛ぶもんな。鳥？ん？何こいつ。なんかよくわからない生き物がいますね。スコープじゃないのか。ピュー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 。飛んでんな。何これ。おー。羽くっついてないね。何これ。そういえばこの世界って、その、魚、というか、ね、海にまつわる生き物がたくさんいるんですが、まあ、イカとかね、クラゲちゃんとか、あと、エビとか。でも、それ以外の動物って、タコもいますね。ジャッジくんの猫、くらいかな。ジャッジくんだって結構珍しいんですよね、確か。ケムクジャラの生物が珍しいんで、よく天美術大学でモデルになってるって聞いたことがあるんですよ。そのくらい哺乳類は珍しいみたいですね。そんな中、この謎の、何これ。カットンかな。まあ、このね、鳥かごみたいなのに入ってるけ、多分ペットかなんかだとは思うんですが、何この白いの。足もあるし、姉さんたち知ってる？なんかそこに白いのがいるんだけど、知ってる？知ってる？おーい。ダメだ。二人は完全に二人の世界に入ってますね。ちょっと考えてみるか。この見た目からして多分まあ鳥系ではあるとは思うんですね。でまあフクロウみたいな感じに見えるけれども、謎、ここ確かあれですよね、おじいちゃんが作った小屋って言ってましたよね。おじいちゃんが関係あるのかなかといってで、おじいちゃんのペットかな。カゴがもう一個あるってことは、もう一匹おったんかもしれんな。謎が深まるばかり。でもな、魚類とか、鳥いるな。あそこに鳥がいますね。ってことは、君も、鳥類？にしちゃ四角いよな。そうか、この世界に鳥はおるんか。いますね、あそこにね。ほら、これです。これとこれ。かわいそうなんで撃たないんですが。君も鳥かな？撃ってみるか。染まらない。カゴは染まるけど、君は染まらないんだね。で、ピョピョ言って飛ぶんよね。なんだ？本当に謎だったな。これは調査した結果、
あそこに鳥がいます。で、君たちも鳥なんで、鳥類。形似てないか？似てる？いや、これスズメだな。丸いもんね。戻ってくるんだ。スズメちゃん戻ってくるんだったら、飛んでっちゃった。あれ、スズメじゃないよな。わかんねえな。なんだろう。ピュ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 。二人も別にこれに関心があるわけではなさそうだし、ジャッジ君みたいに人気者ではないし。なんだ？謎が残るね。わかんねえな。この世界にはまだまだわからないことがありそうですね。よし。まあ、実際に謎の生き物はいたんですが、ごめんなさい。僕の力じゃ何かわかりませんでした。まあ、白い袋ということにしておきましょう。終わりです。じゃあな。さよなら、鳥さん。よし、基地に戻りましょう。はい、戻ってまいりました。さあ、白い生物はいましたが、何のやつなのか分かりませんでしたね。まあ、フクロウに似た、飛ぶ、ピヨピヨ言う、そんな感じの生物ですね。謎です。まあ、おじいちゃんのね、ペットかな。おじいちゃんの時代にはいたのかもしれないんですが、ね、カゴも2個あったんで、もしかしたら、つがいで飼ってたのかもしれないんですが、今、1匹しか確認することができませんでした。さあ、関谷亮太君ですね。現在、誠の団員でございますので、この動画のグッドが20を超えますと、スーパー団員にランクアップすることができます。なんで、皆さん、亮太君のためにもグッドボタンの効果をお願いします。ぜひ、20以上ですね、たまればランクが上がりますので、よろしくお願いします。今回の調査はこれ、調査、調査、調査は、今回の調査はこれにて終了したいと思います。また見てください。チャンネル登録、コメント、高評価などお待ちしております。じゃあね、バイバイ。